メラのですね Wi-Fi の機能をオンにいたしますと、ノイズの方がタタタタタタというような感じでですね入ってしまうんですよね。今回はですねその変換ケーブルの方を使いまして、そしてワイヤレスマイクの方も使ってですね、現在ワイヤレスマイク使ってるんですが、こちらの方のノイズ入らないかなというところを確認していこうかなと。はい、皆様こんにちは。本日はですね XTU S6 の音声の検証にやってまいりました。何の検証かと言いますと、前回 S6 のUSB からですね 3.5mm のピンジャックの方の変換ケーブルの方を作ったんですけれども、そちらの方を使ってノイズが入らないかなという検証なんですね。というのもですね、純正の11センチ高のフレキシブルケーブルを使ってですね、音声収録いたしますと、そのまま使う分には特に問題ないんですが、カメラのですね、Wi-Fi の機能をオンにいたしますと、ノイズの方がタタタタタタというような感じでですね、入ってしまうんですよね。それがちょっといただけないので、例えばスマホですとかと Wi-Fi 接続した時には入ってしまうと。当然外部マイクを使った場合なんですけども、使っていなければ入らないんですよね。今回はですね、その変換ケーブルの方を使いまして、そしてワイヤレスマイクの方も使ってですね、現在ワイヤレスマイク使ってるんですが、そちらの方の、ノイズ入らないかなというところを確認していこうかなと。ちなみになんですけれども、前回 S6 の方で動画の方を上げました内容の方でお話はしてはいるんですが、変換ケーブルの方を作ってですね、バッファローのピンマイクを使うとですね、ノイズの方が入らなかったんですよね。なので、ワイヤレスマイクの方でも入らないのではないかなというふうに思ってはいるんですけれども、本当はですね、原付バイクの方を乗りまして、なんて言うんでしょう、走行しながらですね、検証の方をしていきたかったんですけれども、結構まだ腰がですね、痛いんですよね。いや、これ、ぎっくり腰があまりにもなりすぎてしまって、ヘルニアになっちゃったんじゃないかなっていうような気もするんですけれども、調子がいい時は調子がいいので、ちょっとまだ様子見なんですけどね。さっさと病院に行って検査してきた方がいいのかもしれないんですけども、ただヘルニアだったら入院してちょっと手術しなければならないので、できればそれは避けたいなと思うんですけど、話を戻しまして、使っているですね、ワイヤレスマイクの方は DJI のマイクミニなんですよね。で、マイクミニはもともと DJI のアクション4用に購入したものになるんですけれども、アクション4はですね、レシーバーの方が内蔵しておりますので、直接ダイレクトですね、マイク本体だけあれば、ワイヤレスマイクとして使えるものですから、そういう形で本体7700円で非常にお安かったので購入したんですけれども、そしてアクション4でですね、使ってみると、これがですね、非常に、いいんですよね。気に入ってしまいましたので、ちょっと他の、アクションカメラの方でも使いたいなというふうに考えておりまして、じゃあ使うにはどうするかと言いますと、レシーバーというのが必要になるんですね。要するにワイヤレスマイクから音声が出力されて、それを受信するための機械なんですけど、
そのレシーバーが必要になりまして、それだけ売っているかと言いますと、売ってないんですよね。お安くても、13,200円だったかな。レシーバーとワイヤレスマイクがセットになっているものが売っているものですから、そちらの方を購入いたしまして、そうすることによって、DJI の製品以外でもですね、使えるようになるんですよね。なので、現在は、DJI のマイクミニを使って音声の方は収録しているということになりますね。多分ですね、音質の方はちょっとどうだかわかりませんけれども、良くはなってはいると思うんですよね。よくと言いますか、聞き取りやすくなっているのではないかなというふうには思ってはいるんですけれども、ただもともとですね、こちらの S6 の方は、意外と内蔵マイクの方でも音拾いますし、あと、純正でですね、売っているフレキシブルの外部マイクの方でも、音は小さくなっちゃうんですけれども、音質の方といいますか、そこそこ聞き取りやすい音声では収録できるものですから、ちょっとこれはいいのではないかなというふうに感じておりまして、通常のですね、3.5mm のピンマイクの方でもいいんですけれども、なぜわざわざですね、ワイヤレスマイクの方を使うかと言いますと、ワイヤレスマイクに搭載されている機能が使えるからなんですよね。これ他の動画の方でも話したかと思うんですけれども、S6 の方はですね、音声の、なんて言うんでしょうね、設定と言いますか、というものに関しましては、ノイズ減少ですとか、あとはですね、音を、デフォルト、大きさですね。で、集音するかとかというような設定はできるんですけれども、例えば、普段私ノイズ減少というものを使っているんですが、現在もですね、ノイズ減少になっているとは思うんですけれども、ちょっと失敗しましたね。デフォルトで取っておけばよかったと思うんですけど、ちょっとどこかに寄ったら、音声の方の設定は変えてみようとは思いますが、現在ですね、そういったような機能しかないんですね。例えば、ワイヤレスマイクの方になりますと、ノイズリダクション機能ですとか、ローカット機能ですとか、クリッピング機能ですとか、というようなですね、ものが使えるんですよね。ノイズリダクション機能は何かと言いますと、周りの音をですね、環境音を、比較的小さめにいたしまして、自分の声の方を取るというような形になるんですけれども、ですから話しているとですね、声が聞き取りやすくなるというような機能ですね。ちなみに私の持っているワイヤレスマイクは全部で3種類ありまして、今回のこの DJI マイクミニを含めてですね。で、その他の2機種はですね、ノイズリダクション機能あるにはあるんですが、なんて言うんでしょう、非常に強くかかるんですよね。音声にちょっとエフェクトがかかってしまったような音になってしまうものですからちょっと機械音っぽくなっちゃうんですよね。ただ、このマイクミニに関しましては、そのノイズリダクション機能の強弱があるんですよね。切り替えることができますので、現在は弱、弱いというような形で使っているんですけれども、それがですね、弱いにいたしますと、その音声の方は比較的、機械音っぽくならないと言いますか、そういう感じで収録できるので、これはいいなと。そして、環境音もですね、そんなに極端にがっつりと削ってしまうようなものではないですから、
そういう部分で、ちょっとこれは扱いやすいなと、聞き取りやすいなというふうに感じたものですから、これはいいなと思ったんですよね。で、あとはですね、ローカット機能というものは、現在車の方で、車載動画という形で撮ってますけれども、かなり低音、響くと言いますか、ゴーというような音が入るんですよね。車で撮りますと。で、その低い音というのは、スマホですとか、パソコンのスピーカーですとかで聞きますと、そんなにっていうかほとんど聞こえないんですけど、そうですね、イヤホンにいたしますと、多少聞こえるようになり、ヘッドホンにいたしますと、すごい聞こえるんですよね。で、その低音の方があまりにも大きく入ってしまっているものですから、自分の発している音がですね、全然聞こえないという感じになってしまうんですけれども、で、そのローカット機能をオンにいたしますと、そういったある特定の周波数ですね、からカットしてしまうものですから、なんて言うんでしょうね、そういったような、低くて、なんでしょう、自分の声が聞き取りづらくなってしまうような環境音というのはカットできるんですよね。そういう機能もありますし、あとはクリッピング機能というのは、これは音声の音割れ防止、防止と言いますか、軽減と言いますか、完全にですね、補正をすると、音割れをなくすというような機能ではないんですけれども、急に大きい声を出したりですね、周りの環境音が急に大きくなったりですとか、そういうような時に、極力ですね、音割れをさせないための機能というのがクリッピング機能なんですね。そういう機能というのは、アクションカメラに最初から入っていればいいんですけども、入ってないんですよね。入っていても大体風切り音防止機能ですとか、そういうようなものぐらいしか入っておりませんので、ワイヤレスマイクを使うことによってですね、ワイヤレスマイクに搭載している機能で音声の方が取れるということですから、できればですね、そういった機能を使いたいなというふうに思いまして、で、それを今まではですね、XTU S6 では使えなかったんですよね。3.5 ミリに変換するケーブルの方、作っていなかったものですから、じゃあ今まで、どういうふうに収録してきたかと言いますと、元ブログの場合はですね、もう一種類持っているウランジ AM18 というものがあるんですけども、そのワイヤレスマイクはですね、本体に記録メモリ内蔵しておりますので、ボイスメモ機能のようにですね、ボイスレコーダーのようにですね、使うことができるんですよね。ですから、それを映像は S6 のを使いまして、音声の方はそのウランジで収録した音声の方を編集の時に合わせて使っていたということで、ちょっと手間がかかっていたんですけれども、変換ケーブルの方を使うことによりまして、ヘルメットの方に搭載されている 3.5 ミリのピンマイクの方は、そのまま使うこともできますし、それを利用してですね、音声の方を飛ばしてワイヤレスマイクを使うこともできますし、ただですね、残念なことに、マイクミニに関して言えば、3.5 ミリのピンジャックの方は搭載されておりませんので、ピンマイクの方を接続して音声を飛ばすということができないんですよね。そんなことをしなくてもですね、マイク自体がむちゃくちゃ小さいので、直接音声それで取れますからね。そういう形で使っていこうと。できれば、今回この動画を撮るにあたって、原付で収録したかったんですけれども、まだ腰が痛いと。できればですね、そういったような環境で撮りたかったんですけれども、撮れなかったので、今回は車で収録の方をしておりますと。で、車の方は窓は閉めておりますけれども、エアコンの方はついておりますので、
そのエアコンの、音ですとかというのは、本来であれば入ってはいると思うんですけれども、ノイズリダクションを弱くかけているので、そちらの方は取れていないのではないかなと想像はしますけどもね。どうなることやらって感じですけれども、これでですね、ようやく S6 の方でも、元ブログの方で、音声をカメラの方で使えるものが撮れるということになりましたので、かなり私に関して言えば使いやすくなったんですよね。十分に音声の方は撮れるというふうに考えておりますから、これでちょっと出動回数も元ブログをするにあたって増えるのではないかなというふうには思っておりますね。はい、ここでですね、カメラの設定の方をですね、音声の方をノイズ減少の方からデフォルトの方に切り替えてみました。ワイヤレスマイクの設定の方に関しましては変わってないんですけれども、ちょっとこれでですね、比べてみようかなと。いやー、本当はですね、今日はもし原付のバイクの方が乗れるようでしたら、支笏湖の方にでもですね、走りに行ってみようかなというふうに思っていたんですけれども、ちょっと全然反対方向の今定山渓側の方に来ておりまして、これから戻るところなんですが、ようやくこれからですね、過ごしやすくなってくるかなというふうに思ってはいるんですけれどもね、ここしばらくですね、その気温が20度以上になるという日はなかったんですけれども、さあ、ノイズ減少の方と音声の方を比べまして、どんな感じでしょうかね。ノイズ減少を使うと、元の音声というのは、そんなに、感じないんですけれども、編集をしてですね、音を通すとですね、さ、し、す、せ、そという言葉がですね、しゃ、し、しゅ、せ、しょというような感じに聞こえるんですよね。多分それは編集した時にですね、音声の方も再出力されますので、ですから、その時にですね、音質の方が、よろしくなくなってしまうということだと思うんですけれども、ひとまずですね、結構な、時間、検証をするためのですね、動画の方を撮れたと思いますので、本日はこの辺で終了したいと思います。最後まで見ていただきましてありがとうございました。